あ、寄付という形なんだね。300円ぐらいだったら行ってもいいな。1000円ぐらいするのかなと思ってた。300円だって。うん。なるほどね。もう誰もいねえじゃん、お店。もう、そっか。ぐるーって回るしかない。うん。ここの建物の端っこをへばりついていくしかない。でもそれ、怒られそうだしね。